この戦はこの後の天下争奪戦への布石、完全勝利が必要だけど、して参る。敵はおびき寄せた。さあお楽しみでいこうか。しまった、罠だ。引け引け。天将橘が討ち取った。武働き、ごくやってくれますね。敵の退却軍、あれに続け。強いのも罪だが、美しい国も罪だ。そう、そういう意味は面白い国だね。して参る。もう始まってるな。敵将橘が討ち取った。さてさて、可愛らしいことだ。島津は徳川に味方すると思っていたがな。徳川に天下をやるのが気に入らん。僕の手で綺麗に死ぬかい？押して参る！ブバタイ、よかった。次は気持ちよく君を切れ。これ式は立花なれば当然だ。ムキにならないでよ。また後で遊んであげるからさ。立花のダメさ、やるべ。死んでおくまで嬉しくない。いざ尋常に勝負。なる上はバラバラしく散るまで。せめて人たち、せめて一矢報い。敵将橘が討ち取った。よし、その調子だ。半蔵の言う通りであった。少し早く到着できていた。大政は明かし、皆は島津に当たれ。我らは本陣を突き隙を作る。いざ戦わん。敵将橘が討ち取った。ルバタル、どうぞ。敵将橘が討ち取った。よし、その調子だ。世話の焼ける橘さん、気になってしまう。胸を借りるつもりで、あの方にぶつかってみよう。いざ戦わん。
本田平八郎を戦って参る。信念を阻まば、八原は何とする。サトシ、感謝する。もはや迷いはない。ゾン、お前じゃ。ウバタレ、どうする。無謀は言うなき者のすることなり。橘が討ち取った。さて、かわいらしいことだ。これ式は橘なれば当然だ。我が闘志、その身で知っていただきます。押してまいる。いざ尋常に勝負。手加減無用で、実力の無用を見せてもらう。やるではないか。これしか立ち上がれば当然だ。次に会う時は負けません。
これで少しは士気は上がってもね。戦場に花はいらぬ。勝利のみでよい。